見晴らし台からの眺望を楽しむことができましたから、やっぱり美味しいもの食べたいですよね。もちろん僕もお腹空いてますから、ここからは大内宿の美味しいものいただきに行きましょう。山形屋さんのクーポンもありますからね。さっきすれ違った観光客の人たちがこうやって小安観音堂の社殿の周りに雪だるま作っていってます。やっぱり寒いです。今日は降りる時も気をつけないと。再び通りの方へ降りてきました。すごく久しぶりなものを見ちゃった。あれなんだろう。すぐお見せしますね。鎌倉じゃないのかな。ほら鎌倉だ。随分久しぶりに見ましたよ。こちらのお店なんですけど、金つば100円で売ってるそうです。金つばって興味湧きますね。食べていきましょうか。こちらのお店、本家玉屋さんといって、なんとこの大内宿ではかなり歴史の長いお店なんだそうです。といっても大内宿にあるお店の大半は民家でありお店であるという形式をとっていらっしゃいますので、それにしても歴史が長いというのは驚かされますね。少し風が吹き始めてきますね。ではね、こちらがその金つばです。今川焼きのように見えますが、中身は確かね、味噌で、この金つばの名前の由来は形が刀のつばに似ている、この会津地方では呼ぶようになったんだそうです。ではいただきます。うん、こんな感じでした。なんかあんこが入ってて、その中にネギが入ってます。ちょっと見づらいですけどね、もうちょっとしっかりしたものかなと思ったら非常に食べやすかった。うん、完食しました。めっちゃ美味しかった。ちょっと予定を急遽変更しまして、こちらの本家玉屋さんでネギそばいただいていきます。行きましょう。お料理来ました。これが本家玉屋さんのネギそばです。注文したら焼きネギ出てきました。完食しました。ごちそうさまでした。
というわけで本家玉屋さんの金つばとネギそばをいただきました。とても美味しかったです。何かこう昔懐かしい味に出会えたような本当に貴重な時間を体験させていただきました。さてもうそろそろ乗り合いバスの最終便が来る時刻です。ちょっと名残惜しいですけれどもバスの停留所に向かいたいと思います。乗り合いバスの停住所まで戻ってきました。最終便の出発が15時15分なので残り10分、そのまま湯の上温泉へ戻りまして会津鉄道会津線ぶらり旅の最後の旅先として国指定の景勝地向かってみたいと思います。再び湯の上温泉駅戻ってきました。次の電車に乗って一つ手前の駅に向かいたいなと思います。湯の上温泉でコーヒーが飲めるというので頼んでみました。東のへつり駅やってきました。冬場は橋の手前でチェーンかかっているので通れないらしいので近くまで行ってみたいと思います。熊に注意、マジか。嬉しいですね。今回の奥会津編なんですが、ロケを始めた時には吹雪で本当に大丈夫なのかなと心配になりましたけども、ご覧ください。青空が見えてきました。なんか報われた気持ちになりますね。やってきました。ここが王のへつりです。少し前に言いましたけれども冬場はこの地図にある富士見橋の手前までしか行くことができないそうです。なんですけどもすぐ近くに展望台があります。ここから王のへつり全体を見ることができると思うので見に行きたいと思います。展望台にやってきました。展望台から見える景色こんな感じになっています。見えるでしょうか。あそこにフェンスがあるんですけどもやはりあそこから先へ進むことはできないみたいです。フェンスの手前まで近づいてみてもっとこの景色をよく見てみましょうか。
フェンスの手前まで来てみました。やはりここから先には進めないようです。あちらに見えるのが富士見橋ですね。奇岩群なんですけれども、よーく見てみると雪をかぶっている影響なのか、つららを見ることができますね。以上、今日のへつりでした。若干物足りない内容になってしまったかもしれないんですが、また機会を作って足を運びたいなと思います。今回の旅動画どうでしたか？ぜひコメント、高評価、チャンネル登録お願いします。最後まで見ていただいてありがとうございました。